はい、第6試合赤コーナー豊田真奈美選手ですけれども、今日は相手はブリザードユキ選手なんですけれども、ああいう、誰も知らないような選手というか、初めて当たる気持ちはどんな感じなんでしょう。そうですね、ドームの時はあの子もブリザードユキっていうどういう戦いをしていいか分からなかったと思うんですけど、今日はもう1試合やってみて、多分もう戦い方っていうのは分かってきたと思うんで、だから今日はもう気を引き締めて向こうも来ると思うんで、すごい今から楽しみです。その東京ドームでは豊田選手自身もね、アジャコング選手と22試合の中でベストマッチなんていういつも通り激しい試合を見せてくれたんですけど、相変わらず調子よくて、その辺は自分の調子の良さは感じてますか？あの時は、調子は良かったんです、結果的には負けちゃったんですけど、でもいい試合だったってみんなに言ってもらえたんで、じゃあ今日は、ブリザードユキ選手に豊田真奈美の凄さを一発かましてくれるでしょうね。はい、頑張ってください。そして青コーナーブリザードユキ選手です。今日はですね、東京ドームの第1戦終わって、今日は第2戦およそ2週間経ってるんですけれども、今日の今の気持ちはどうでしょう？いや、もう全然、はい。だいぶ落ち着きました？落ち着いたっていうよりもね、いつまでもそんな気にしててもしょうがないし、もう開き直ってもそれにもうあれ以上落ちることはないと思うんで、あれ以上の下はもうないんで、逆に開き直って元気です。今日お客さんブリザードユキのファンの皆さんにね、この試合どう見てもらいたいか一言お願いします。そうですね、前は結構、自分の技を使わないってこだわりがあったんですけども、今日は、長谷川咲江に手を借りて、長谷川咲江に似たマスクウーマンがいるという感じで見ていただこうかななんてはい、はい、どうもありがとうございます。じゃあ頑張ってください。期待してます。第6試合シングルマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー160パンスブリザードユキ、赤コーナーオープンシングル並び IWA シングルチャンピオン150パンストヨタ
さあ本日の第6試合はトヨタ愛美対ブリザード雪のシングルマッチ。この試合からはゲストに吉田麻里子選手をお迎えいたしました。吉田選手、よろしくお願いします。よろしくお願いします。吉田選手はブリザード雪のデビュー戦の相手を務めた相手ということで、思わず見入っちゃいましたね。今黙ってしまいました。実は僕ブリザード雪に恋してます。あ、そうですか。早いですね。なんかもう大好きです今でも。まだ私は1回しか見てないんで。まだ1回、いや僕も1回ですよ。一目惚れっていうのあるでしょ。ああ、いいことですね、一目惚れは。マスクが似合うしね。なかなかスタイルもいいですからね。かっこいいですよね。かっこいいです。いやもう東京ドームの試合ダメっていう人多いですけど、僕全然ダメだったとは思わないし、吉田麻里子は良すぎたんじゃないですか。吉田麻里子が目立っちゃったんですよ、はっきり言って。試合内容では。どうでしたか。どうなんでしょう。いや別にそんなつもりそういうつもりはなかった。いや別にね、新しいコスチュームもね、青いのとか着てきたし、とっても良かったと思います。どうですかね。ここまでの展開でですね、先だっての東京ドームの試合では完全に長谷川咲江を抜きにしてブリザードユキのプロレスをやろうっていうことになってましたよね。今日のブリザードユキは今日はね、完全に長谷川バージョンっていうかね、そういうことを別に意識しなくて、まあ今まで通りというか、まあユキの良さも徐々に発揮してくれると思うんですけど、そうですね。ユキしかできないものとかありますよね。もちろんあるかもしれませんし、そういう意味でトヨタというのは格好の相手じゃないですか。ユキの可能性を。勝ち負けから言えば、シングルですね。このシングルマッチでトヨタ愛美に勝つって大変なことじゃないですか。まあこれはあえて試練ですよね。試練。もういろいろ考えないで、とにかくナチュラルに動きながらやっていった方がいいんじゃないかと思いますけど、やっぱりね、全てを変えるってことはね、やっぱり今までやってきたことを全て封印するということなんで、そんなね、やっぱりそれは動きに無理が出て当たり前ですから、そういう意味で今日はね、ユキはドームのユキとは違うぞというところじゃないですか。そうですね。完全なる、ブリザードバージョンと戦った吉田選手、右のねハイキックの出し方であるとか、それこそローリングセントオンですとか、サマーソルトドロップですか、いろんな長谷川選手が見せたことない技を食らったわけですよね。あれはやっぱりこれブリザードかなって思っちゃった部分ありますか。やっぱ技見ちゃいました。そうですね。何が来るかわからないんで、かかと落としみたいなこともやってましたもんね。やっぱり投げ切れば投げ切るほどやっぱりその分緊張してきたんですよね。今日は立ち合いいいんじゃないですか。いいと思います。やっぱり先制攻撃でドロップキック仕掛けていきましたよね。タタターっと声大声出しながらね、あれで波に乗ることができたんじゃないですか。トップロープに飛び乗る部分もトヨタ選手がステップバックしたらすぐにやめましたよね。ですから随分この間の東京ドームよりは冷静かなというような気がします。でもマスクとかこのコスチューム似合いますよね。マスク似合いますよ。きっとそれに恋しちゃったんだと思います。かっこいいですよ。いやレスラーはかっこよさっていうのは必要ですからね。普通そうですよ。子供のファンっていうかね、少年ファンっていうか、そういう俺もそうですけど、やっぱりプロレスが好きになるときはかっこよさ好きになっちゃうんでしょ。最初格好から入りますからね、プロレス見るときは。やっぱりそんなにトヨタ愛美攻めさせないですよね。これはいいです。冷静ドロップキックを食らい始めちゃったらもうトヨタの思いつぼっていうかね、そこで今のところでリズム変えたところすごく良かったです。やっぱりトヨタ愛美の前世は猫ですよね。なんかもうブリザードあれやられちゃうと困りますよ。ちょっとなんてことするんでしょうね、トヨタね。ト
トヨタこのはちゃめちゃファイトがねトヨタのええ真骨頂でもありますよね。でもまあそれがブリザードユキであろうと長谷川であろうと相当攻め込まれた後でガッツを見せるっていうのがこのレスラーじゃないですか。そうですよね、えだからブリザード駅に求めたいものは長谷川先にないこのゆとりというか、レスラーとしてのなんていうんですか、佇まいですよね。えでもトペとかすごかったでしょ、トペコンは。ノータッチのトペコンですね。トヨタの場合はね、相手は誰でも同じなんですよね。プロレスがね、自分そうなんです。自分のトヨタマナミのプロレスですから全て見せるというのが今ね、行くトヨタのぞーってやった時にドーッと来なかったから一瞬にして機嫌悪くなりましたね、トヨタマナミ。ムッとしちゃうんですね、あの人ね。でも誰に対して一緒って簡単なようで難しいそれそうですよ。それをですよね。押し通しちゃうでしょ、はいトヨタもね。そう、自分のプロレスそれがやっぱすごいんですよねそれがすごいんでしょうね。そう思います。結構悪が強いんですよ、トヨタって選手は。やっぱり大選手だから割と自分で自分に怒りをなんかね怒って試合してる選手ですよね。まだ序盤世代にも怒るようないやあれはないん V ですけどトップウーマンのね1回戦の時シュープロの小島記者から聞いたんですけども、あんなにすごい試合をアジャコング選手とシングルで戦っといてもうコメントがね悔しくてしょうがないとうまくできなかったっていうようなことを言うんですよね、試合を。負けて悔しいじゃなくてですか。負けて悔しいじゃなくて内容でです内容が全然良くなかったって言っちゃうんですよね。だからトヨタの試合はねエンドレスなんですよね。エンドレス、はいそうなんですよだからね。彼女でもあの試合はかなりベストバトルですよね。いや今年のベストパートにも近いにもかかわらず、これはいい。これはどっから見た技ですね。ただトヨタに迫力で負けないんだからいいですよ。このマスクもね、実は2個目のマスクなんですよ。はいはいはい。これデビュー戦で使ったマスクと同じなんですけども、最初に使ったマスクは顎のところが紐状になってまして、はいはい。ちょっとブカブカだったんですよ。なるほど、これはタイトになったんですね。もうオリジナルのタイガーマスクと一緒で徐々にやっていくうちにこのデザインを改良していって、一番自分の顔にフィットするものになっていくんじゃないですか。そのうちブラックブリザードなんてのが出てくるんじゃないですか。ブラックブライダーと、はい、全身黒なんですか。うん、なんかそういうのも出てきても面白いんじゃないですか。考えてるでしょ。夢は尽きないですね、野田さん。プロレストラは夢のね、そ夢をのですから。ね提供するというか提供するというか、一緒にただブラックブやってるのもリザードって発想がちょっと古かったかなっていう。ブラックタイガーですか、だったらやっぱりその少年エースに出てくる方のライバルがいいんじゃないですか。そうですね。ただ少年エースという漫画自体がちょっと月刊誌なもので、ペースが呪い、はい。テンポが遅いんで、もうブリザードイットはでもですね、は昔の最初のタイガーマスクも僕らというですそうねなんですよね月刊誌に載ってましたから、い、だからブリザードイットは実写版として独り立ちも早くもしちゃってるんじゃないですか。いずれレスラーってそうですよね。劇画と同時進行って言ったってやっぱりプロレスはプロレス、漫画は漫画ですから。今日はこれまでほとんど長谷川先へのベーシックな動きですよね。でも今のなんかはしばらく出してなかった投げ方だから。かかと蹴りとかまた出してもらいたいですね。かかと落としは新鮮でした、はいそれからマットの真ん中に選手を寝かせといて速いサマーソルトドロップですか、あれも良かったと思いますし、でも吉田選手なんかはね、こういうデビュー戦の相手を務めると非常にやりにくい部分があったんじゃないかな。いや、楽しみだったんですけどね、自分は。やっぱり三角跳びなんか大サービスしましたもんね。いつもの何倍も使ったでしょ。そうですか。なんかつもりもそうでしたっけ。これが余裕ですよね。ちゃんと見えてるところがすごかったです。マスクの下の顔がだんだん辛そうになってきましたね。マスクというのはね、これは左右が見えないですから、目が開いてても左右が見えない。やっぱり、
ただこのユキをやることによってね、長谷川咲江の可能性がまた大きくなるんで、割と早いですね、はい、お互いにあまり仕掛けてこないんじゃないですか、序盤戦は。これはユキが初めて食うわけじゃないですかね。ユキとしてはね、はい、ただレスラーのキャラクターって面白いもんで、みんなこれが豊田真奈みたいな長谷川咲江だというふうには全然見てないですから、見てないですよねブリザードユキだからっていうふうに見えますから、これはね、新鮮な気持ちになりますね。美味しいですよ、キャラクターとして。それが面白いですよね。だって昨日までそれこそね、マスクかぶってた人とかぶってない人で別人になれるんですから。だから吉田麻里子もそのうちなんかキャラクターが出てきちゃってね、マスクは嫌でしょ。そうですね。自分目悪いからこれで視界が悪くなったらちょっと寂しい。狙ってますか。助け場で飛び込んじゃいましたね。それに今頭当たっちゃいましたか、鉄柵に。いやそんなことはない大丈夫ですか。音はしませんでした。と思うんですけど、なんか頭ぶっちゃったのね。でも立ち上がってるんで。でもすごいですね、ノータッチ。ノータッチでしたし、完全に体が回ってからっていう感じでしたから、あれは本当のトペコンヒーローですよね。はい。で体が大きいんで余計すごいなと思いますよね。びっくりした。これはフィニッシュの技ですよね、ブリザード機の。ローリング戦闘ですから。裏投げが出るかと。素晴らしいでしたね。これは今年はこれは極技特訓したんですよ。はい。トヨタさんも研究してるんですから。そうですね。嫌わないようにしてます。今のは先の技だったんじゃないですか。もう今からもうこの瞬間からもう長谷川もブリザードも関係なくて、このレスラーということでなんか見てあげないと。そうですよね。いつまでたっても一緒ですもんね。そう。大体その違いがどうだっていうことがグレート・ムカとかいうレスラーをすごいつまんないものにしちゃったからね。違いとかはもうはっきり語っちゃいけないですよね。でも同じそばとでもなんか違く、衣装が違うだけで違く増えちゃいますよね。これはね、ブリザードそばって言うんですか。そうですよね。ブリザードそばなんですか。これはブリザード式のチョークスリーパーじゃないですかね。だから最初長谷川咲江はブリザードやるときにローリングそばとチョークスリーパー出さないなんてね、かたくなに守ってたところが、でもそれは一回やってみて違うなって思わなかったら、やんなかったから分かんなかったから、あれはそういうトライもしてみたこと自体はいいんじゃないですか。そうですよね。だからこれからどんどんユキの状況も変わってくるんじゃないですか。さっきの今度こそ行くぞーっていうのは長谷川以外の何者でもないですから、掛け声が。お互いに切磋琢磨しなきゃいけないんじゃないですか、さっきとユキが。そうですね。さきとユキですか。でもチョークスリーパーという技はこの選手本当に似合いますから、似合うっていうのは変ですけど、かなり定着してる。ブリザードユキというのは格闘系のキャラクターなんですよ。忍者系のやつでしょ。これもやってくれちゃう。これもやってくれる。嬉しい。ブリザードは、どうですか今日は。悪くないんじゃないですか。落ち着いてますね。はい。そうですね。
ぱり吉田麻里子と戦った時は焦りはあったのかな、ミキは。どうなんでしょうね。戦ったのであんまり感じなかった？でもいつもの、もちろん長谷川咲江の動きとは全然違うなとは思いました。でもなんかブリザード駅をじっくりお披露目するという感じじゃないですか。そうですね。確かに試合内容では今日の方がもうやっぱり2戦目ですから、我々も楽しみが2度あっていいですよね。楽しみが2度ある。やっぱり今のブリザード駅の場合は1試合1試合重ねることによって認知されるという状況だと思うんですよね。そうでしょうね。すごすぎる。いやー、まるでなんかちょっとすごいなんかやっぱり車にぶつかったような感じじゃないですかね。あれもらっちゃうというか、あれが始まっちゃうと本当にトヨタの試合になってしまうんですね、途端にね。トヨタ狙ってましたよね。何ですか、キックでもやるんですかね、あれは。何ですか、足をこっちにして何ですかね。あそこにドロップキック何発も連発するんじゃないですか。ああいう衝撃ってあんまり受けたことないんじゃないですかね。受け身の取りようがないですよね。力が抜けるところはないですもんね。これあれで変に上げちゃったら落っこっちゃいますよね、外に。いやー、今のは新しかったですね。この無鉄砲ぶりがトヨタマの真骨頂なんですよね。なんて言うんでしょうね、外見のキャラクターと全く違うんですよ、プロレスがね。すごい無茶苦茶なんですよね。実はこういうファイトを志向してる部分もあるじゃないですか、トヨタっていうのは。音がすごかったですね。狙ってましたね。もう本当にしょうがないですね、こういう展開。ブリザードって嵐ですよね。そういう意味では2回出したんじゃないですか、つまきっていうか、そうなった方がまた、面白いかもしれないですね。長谷川的っていうか。なんか荒々しい武器もいいんじゃないですか。なんかもう壁にぶつけ方がこのウィングスタイルっていうか、エニウェイですね。どこ行っちゃったんでしょうね。まさかこういう展開になるとは思わなかったけど、どう？いや、何でもありでいいんじゃないですか。いいですか。ブリザードの大逆襲っていう感じじゃないですか。戻って戻って、もう戻るしかないですよ。これはね、カウントアウトとかっていうあれじゃなくて、もう試合を成立させてやっぱり戦わせなきゃいけないです続行させるということですね。もうそういう次元じゃないリング上でちょっとリング上であくまでも勝負をつけさせると。ブリザードユキ選手、ちょっと今横になってましたけど、なんか
こういうラフな方が意外と味が出るんじゃないですかね。終盤20分経過、20分経過。今のは割とバランス良かったんじゃないですか、トップロックの動き。ダイレクトになんか来ましたよね。どうですか、ここまで20分。はい。すごく良いんじゃないですか、今日は。はい。ですから長谷川もブリザードもないよって言った時点である部分で吹っ切れたっていう部分があるかもしれません2人とも来年のなんていうんですか、前場の目玉ですよね、一つの。トヨタは常に目玉ですから、ああすごい。トヨタ選手はすでに完成してますからね、そうですよね。これからの方がどうやってもっと光るかっていうのはすごい難しい時期だと思うんで、ある意味でこのユキの今後っていうのは前場の今後も一つはあるんじゃないですか。だっていくら成長しろ成長しろっつってもなんか本人が全然ポーっとしててね、ポケットしてるっていうかあれなんで、やっぱりある程度焦らせないと乗ってもらわないとダメなので、その待機って言われてすぐにある部分ピーク過ぎちゃうプロレスラーって多いですから、そういう意味で来年は正念場じゃないですか、ユキもサキも。かなりですね、この黒が。いいです。今下から蹴り上げたんですね、ウィザードが。良かったっていうか、こういう方法もあるんだなって思いますね。こういう攻撃は今までのあれではなかったですよね。全然今日は打ち負けてないっていうか、やっぱり先手取られたら本当にトヨタ真奈美の試合になってしまうじゃないですか。そうですよ、トヨタ色って強いですからね。その部分で、今日は本当にそうはいくか。うまかった。さっき技食らってますからね。2度はね、とっても良かったですね。ブリザードがこの後どのぐらいの技を持ってるかっていうのをね、一つ見てみたいっていうのありますから。そうですよね。うわ、いや、首やっちゃってんじゃないですか。今カクンってきましたもんね。でもそういう攻撃をね、もう自然にこなしちゃうトヨタってすごいですよね。すごい。綺麗なブリッジですね。つま先が立ってましたね、ピンと。またフルネルソンで持ってないと全く投げ方が不自然じゃない。昔の藤波辰巳を思い出しましたよ。ですから今日のところは実はトヨタの方が焦ったんですよ。どうしかってこれでジャーマン3回目ですから。そうですよね。ただどうやら声援はトヨタの方が実力があるのにっていうのを、最初からなんかそういうみんなが思っちゃってるみたいなし、これも失敗2度目ですからね。冷静です。冷静ですよね、ブリザード。やっと出た。すごい嬉しい。これは早いですよ、回転が。なんか見とれてしまいますね。もう一回なんかその落ち方が速くて後から音がしてくるってところが落ち方が尋常じゃないっていう。この技はどうなのかね、実際吉田真理子博多でこれを食らい損なったのを返して勝ったんですけどね。いや強烈ですよ。今のただの放り投げるんですけど、かなり首のそばから、
ドロップキック狙ってますかね。国家アキラになったみたいですね、トヨタ。すごすぎ。これやっぱり場外だから受け身取りにくいんじゃないですかね。だってそれにあの高さからドロップキックしたはいいけど落ちる高さは変わらないわけですから、残り時間5分ですね。意外な長期戦になったっていう感じがします。意外な展開ですよこれは。ただこの25分は早いですよ。ユキがこれだけ見せてくれるというか奮闘してくれるっていうことはね。何やるんですか、トヨタ。ムーンソートでもやるんですかね、トヨタ。なんですかね。レグランダーですか。ノータッチでしたね。ただあれですよね、どのぐらい回っていいかっていう敵が立ってるところにもよりますし、これはね久々なんですよね。はい普段は最近スワンダイブ式のプランチャーやってるじゃないですか。しつこいですね、トヨタのプレートしつこさが多いですからね。3回目です。なんかしっかりブリザードユキの開放感から開放感が試合に出るみたいですよね、今日は。全然悪くないですよ、今日のリザードは。もらうなよ。イエス。しっかり復調しましたね。タッチ、イエス。素晴らしい。応援しちゃいますね。あれを食らっちゃおしまいっていう技あるじゃないですか。やっぱジャパニーズオーシャンなんていうのは、あれ食らったらもう防ぎようがないって技なんで。今トヨタにちょっとスピードがなくなりましたね。さすがにブリザード行きスピードスタミナありますね。全く動き全くっていうか少しは落ちてるんでしょうけど、それほど動き落ちてないですもんね。ジャパニーズオーシャンうまいところで返しましたね、今はね。トヨタ何を出すか分からないから。よいしょ。なんか雪っていう声援があるんですね。その一つの声援がね、10で100にもなるんですよね。うわすごい。膝が足当たったでしょ。膝からいきましたよ。トヨタ2分間動き回ってやるっていう作戦じゃないですか。よいしょ。なんか28分あっという間ですね。そうですね、2分ですか。もうあと1分ちょっとですよね、きっと。ブン。Get him. Get her ですね。いやー、とにかく時間切れまで行ってもらいたいですね、ユキには。まあホールできたらした方がいいしね、もちろん。というか、やっぱトヨタ相手に戦い抜くっていうと、トヨタで30分ってこれ大変なことですよ。大変ですよね。もう攻めまくってほしいですね、ここから。最後また先頭みたいですね。よいしょ。投げパンションジャーマン似合うことは似合いますけどね。だんだん自分がマスクという意識でこれから試合をするんじゃないですかね、多分。動いて。
20秒。なんか10秒。フォールしろ。よいしょよいしょよいしょ。もう一発ですね、もう一発。いやでも30分トヨタ真波と30分戦えるということはそれだけで十分グレードが高いことなんですから、そうですよね。やっぱスタミナの化け物とトヨタですからね。実力的なこともそうですし、こうやってビッグマッチ30分を戦い抜くということで、ブリザードユキのグレード上がったわけですから、上がるというか、はい、そうですね。はい、いやでもまたユキの可能性を見たっていう感じがしますよね。そうですね。今後さらに楽しみ。楽しみですね。で復調したユキと吉田麻里子をもう一回やらせたいですね、だから。そうですね。そうですね。自分もやりたいです、また。そうですね。弾けるような試合になりそうですよね。自分の力立ち上がらないとダメですね。It's okay. Yes. でもこれで自信もつけたんじゃないんですかね。そうですね。またみんな見てる方もブリザードユキを認めたんじゃないかなと思います。今日はなんかホットメルで初陣みたいな感じですよね。なんかね、はい、そうですね。トヨタはやっぱり女は上げたというか。そうですね。珍しいって言ったらちょっと失礼かもしれないですね。いやこの光景がトヨタを大人にさせてるんですよね。トヨタ選手から握手してもらえれば十分じゃないですか。今日のところは。はい。はい、引き分け30分引き分け豊田真奈美選手ですけれども、どうでした今の試合終わってみて。なんかブリザードユキって何やるのか、どういう試合の進め方をしたいのか全くつかめないから、試合をどう持っていっていいか分かんないっていうところがあって、かなり感情と感情というか気持ちが反発しちゃうというかね、なんかそんな場面見られたんですけど、その辺はどうでしょう。攻めにくかったとか、そういうどうでしょうか。攻めにくい。なんかユキの、はい、全然ブリザードユキはドームの時見てないから、はい、全く長谷川咲江の戦いぶりっていうのしか頭になかったから、だから今日は全くどう進めていっていいか分かんないから、もうあと向こうも迷ってる部分があると思うんですけど、だからお互いなんかギクシャクしちゃうような動きになっちゃうっていうか。まあ、豊田選手としては勝利を収められなかったってことでいうと、ちょっと残念というか不本意なところありますか。っていうより相手がもう5分ぐらい試合をやってみたら、もう大体相手の動きっていうのを読めなきゃいけないところがあるんですけど、そういうところで全然読めないまま30分もずるずるやったっていうのがあったんで、ホールを取れなかったから悔しかった、そういうのより自分がその動きを読めなかったっていうのがすごく悔しかったんで。わかりました。どうもお疲れ様でした。ありがとうございました。ブリザードユキ選手ですけれども、お疲れ様でした。30分やりましたが、今の気持ちどうですか。マスク取りたい。はい、マスク取りたいよ。まあ、今ちょっとここで聞くの大変恐縮ですが、ドームに比べて今日の試合、自分としては一言どうでしたか。だって、ブリザードユキじゃないからまだ、長谷川咲江がマスクかぶってやってるだけだから。でもこのユキとしてのスタイルに希望が持ててきましたか。
これから自信というか希望というか見えてきましたか？自信とか希望じゃなくて、はい責任感っていうんですか、はい投げちゃいけないっていうか、最後までね、ユキに付き合ってあげなくちゃ。嫌っちゃユキちゃんもかわいそうだから、かぶった以上自分が、ね、最後まで責任持ってあげないと。今日はしっかりとしたね、こうお話をしていただきお疲れ様でした。どうもまた頑張ってください。期待します。